IMZ で175メートル飛ばす時のラインセッティングを教えてください。2号の20ポンド。どれぐらい長さは。長さ、3から5、うん、結束は。結束は、まあ、何でもいいんじゃないですか。うん、FG でも PR でもスナップとかも普通に、はいはいはい、何でもいい、はい。ただノットはやっぱりちょっと慎重に作んなきゃいけなくって、うん、いかに小さく、例えば、うん、あのノットがガイドを抜けてる音、うん、っていうのは基本的にはゼロにした方がよくって、うんうん、でなんでロングリーダーかと、その長距離砲の人は、うん、なんだけど、と初速が出てルアーにね、うん、加速した時にノットがトップガイドを抜けてほしいわけ、うんうんうん、一番スピードが乗った時に抜けたら、うん、それが5ヒロとか6ヒロあったら12メートル後じゃない、うんうん、そしたら加速中に抜けるので、うん、あの全くノットがガイドに当たる音はしないの。なるほど、うん、え直結だっけってぐらい音しないの、ちょっと、うん、それにはノットの大きさは8ミリ、まあ、プラスロットの曲がりもトマトボス収束した直後ってことですよね、うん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 、でガガって音がガイド曲がってる時だと当たりますね、うん、ガガって音がしてたら摩擦してるってことだから、そら飛ばないよね。そうかとか。どうやったって。なるほどね。うん、じゃあロングリーダーなんですね。そうなんですね。それは加速させるためなんです。P 革命は必須ですか。必須です。必須です。うん、プラス10メートル。110だった人は120。ああ。じゃあこの175メートルも P 革命で10メートル。P 革で入れて10。そう。P 革なかったら160メートル。なるほど。これを買わなあかん。本当か、うん。だってガラス膜だよ。うん、ガラス膜のにフッ素だよ。それは飛ぶでしょう。普通に雨の日に、まあ、全然今日もキャスト変わったもんね、うん、ワイパーやってんのとフッ素コートしてワイパーやるとかやんないで、ね、その差はでかいに決まってるよね。だから4ヒロ5ヒロの意味みたいな、飛ぶからやるんじゃない、何のための5ヒロなのかとか、それは誰でも、例えば僕でもできる。もちろん、うん、その代わりノットは小さくなきゃダメで、うん、これはあんまりネットでは言ったことないんだけど、うんうん、例えば1.5 号に20だとしたら、こうこうこういう段差ができると思うんでね、はいはいはい、2つを組み合わせるわけだから、はい、で段差は 1.5 と20だったら大した段差じゃないから、うんうん、つるっと抜けるとは思うのだけど、僕はさらにつるっと抜けてほしいから、うん、この段差あるじゃない、うん、この段差すらムカつくわけ、うんうん、これ邪魔なんですか。消したい、うん、消すためにどうしたらいいかっていうのを、もうこれはもう何年か前にあの自分の中でパターンになったんですけど、はい、例えばダブルラインのリーダーを切った後でその段差ができるわけですよね、はいはい、そこでヒゲとメイン PE に対してテーパードを作るんですよ、うんうん、テーパードだから最初は一重じゃなくて三重巻きにします。トリプルハーフ、そうトリプルハーフ、ダブルハーフ、ハーフイッチってなるとテーパードになるでしょ、うん、すごい。全然変わる。変わるんですか。むちゃくちゃ変わる。ああ言っちゃった。初めて言っちゃった。うわー抜けますから。みんな練習だな。うん。で、それはもう、あの。それは1回ずつですか？トリプル3回とか。トリプルを1回、ダブルを1回、はい、あそのじゃあで、ワン、ワン、ワンみたいな感じで。結構急角度だけで。で、ワン、ワン、ワン、ダブル。ワン、ワン、ワン、ダブル。うん、最後が。そうすると、こうなるわけ。うん。なんか想像つくでしょ？直角が嫌なんですね。直角が嫌だ。斜めです。直角がすっごく嫌だ、ね、でそれはビュッて締めなくていいのでメイン P も痛めちゃうので、優しくってわけじゃないけど虫眼鏡とかで見てこうなってればいいわけで、要するにこれが嫌なの、このクランクが嫌だ、美しくないで、からこう持ってきたいわけ、したら摩擦減るに決まってるじゃない、うんうん、ガンって当たんないんだから、でこれで僕はずっとやってる、うん、すごくいい感じですよ。軽量みたいに細いのは全然そんないらないけどね、08に6ポンドとかだったら何も当たらないからね、うん、トップガイドの軽量用だって内径だって 3.5 ミリぐらいあるから、もう余裕で6ポンドの径なんて抜けていくしね、うんうん